こんにちは、シエルです。私がプロデュースしているパフォーマンス集団東京エンタメ女子、そのサイトが完成したので、そちらのご報告動画です。2019年の夏から新事業として始めたプロジェクトで、本当は2019年の秋にサイトを公開予定だったんですけど、メンバーがちょっと増加した関係でなかなかサイトをアップできなくって、秋公開予定がこの冬の公開、もうむしろもう2019年終わるみたいな感じになってしまいました。まあそもそもね、東京エンタメ女子って何なんだって感じなんですけど、1回のショーに多ジャンルのエンタメをギュギュッと詰めて、でそれで日本全国にお届けするという、そんなパフォーマンスチームです。東京エンタメ女子のメンバーなんですが、まずマジシャンだけでももう5人以上います。で、あとはバルーンパフォーマー、サウンドパフォーマー、イリュージョニスト、あとダンサー、ミュージカル女優、あと歌のお姉さん、あとオペラ歌手、バイオリニスト、あとタップダンサー、あとシンガー、芸人、MC、モノマネ、あとチアリーダー、あとフラッグの選手、あとバトントワリング、あと新体操選手、あとアクションができる人、あと盾やる人、あと CM の女王っていう結構キャラの濃いパフォーマーがいたり、あとゲーマーとコスプレイヤーもいたりします。はい、誰か忘れてるかもしれないんですけど、まあ、そんな感じで本当に幅広いジャンルのエンターテイナーたちが、まあ、集結したチームで、今のところは、ベースにマジックがあって、マジックと例えばダンスのコラボとか、マジックとオペラ歌手のコラボとか、あとマジック、オペラ、バイオリンのコラボとか、そういう感じで、一応今のところはマジックショーベースにいろんなエンタメが入ってるんですけど、この先はどんどんそのマジックがないパターンも動かしていきたいなと思っている感じです。今その東京エンタメ女子の中にチームが5つあって、 A チームから E チームまであります。 A チームが一応マジックと音楽かな、バイオリンとかオペラとか、B チームが、マジックとダンス、あとアクションとかモノマネとか芸人も入ったポップなチームで、 C チームがミュージカルチームで歌のお姉さんとかがいたりするので、子供向けが結構強めのチーム、D チームが、アイドルマジシャン率いるチーム、 E チームが、和のショーと、あとは昭和のショーってちょっと言い方おかしいかな、オペラ歌手が中心のチームで、懐かしの歌謡曲とか懐かしの CM メドレーとか、あとは私自身も一周回ってオリーブの首飾りでマジックするみたいな、結構その古典マジックみたいな積み合わせた感じの年配層向けな感じのショーを作っています。活動に関しては、日本全国に出張スタイルでウーバーエンタメショーって言ってるんですけど、決まってる場所でパフォーマンスをするというよりは、パーティーとかイベントに呼んでもらって、そちらでパフォーマンスを披露するみたいな感じなので、日本全国どこへでも出張します。サイト自体がオープンする前だったんですけど、東京エンタメ女子で徳島行ったり、あと京都行ったり、結構日本各地での仕事も増えてきたので、2020年は全国制覇を目指して頑張りたいなと思っています。今のところ1月に、関東近辺以外だと岐阜と、あと長崎に行く予定です。毎回メンバーもそれぞれで、2人編成から多いと今8人かな、8人編成、1月は5人編成で、 A チーム、 B チーム、 E チームの、まあ、その3つのチームのコラボショーを、行う予定で、5人で行うパフォーマンスのメンバーは、マジシャン、ミュージカル女優、チアリーダー、サウンドパフォーマー、オペラ歌手、この5人で今ショーを作ってるんですけど、こんな感じでね、毎回ねメンバーが違うんですよ。これにバイオリン入ってきたりとか、あとは、まあ、オペラ歌手も今オペラ姉妹って言って2人組のねオペラ歌手の子たちとやっていて、まあ、そんな感じで人数が増えたり、まあ、マジシャンだけでももう5人以上いるので、まあ、時にはマジシャンがね数人入ったりとか、あとは英語と中国語を話せるパフォーマーもいたりして、一応グローバルに活動していきたいなと思っています。結構あるんだよね、英語必須の現場とかが最近は結構多いです。
このプロジェクトは2020年に向けて作っていたので、まだまだこれからね、どんどん形をしっかりと固めていきたいなっていう段階ではあるんですけど、ありがたいことにテレビの依頼とか、あと取材が入ったりとか、あと今テーマソング作っているのと、まあ、企業パーティーとか、あとテーマパークのパフォーマンスだったり、あと最近だと学園祭の依頼が来たりとかで、ね、幅広くいろんなイベントに出演していけたらいいなと。一つ困ったことがあって、今までまあマジシャンとして活動している中で、1日に5件ぐらい依頼がかぶった時に、例えば私が北海道行くんだったら、他の4現場に誰かしら、まあ、マジシャンをキャスティングするみたいな感じで動いてたんですけど、これ東京エンタメ女子の依頼が来ちゃって、メンバーが全員出動しちゃった場合に代わりがいないという、そんなことが今何回かちょっと起きてしまっていて、それもあって今メンバーをガンと増やしてチームをガンと作ったりしている理由で、やっぱこうメンバーが多いショーの方がすごいいろんなエンタメが入るんで、まあ、個人的にもすごい楽しかったりするんで、まあ、ここを今作りたいなと思っている矢先、一つのところしか行けなくて、あ、こうなっちゃうんだと思って、それちょっと反省していて、それで今まあ5チームあるんで、いろんな形で動けたらいいなと思っている感じです。先日結構メンバーが多い現場でミュージカルパフォーマンス、バイオリン、ピアノ、オペラ歌手、サウンドパフォーマー、バルーンパフォーマー、マジシャン、ダンサーで、1時間ショーだったんですけど、1時間見せ続けるって結構難しいなって私は日々感じている中で、やっぱり多ジャンルのエンタメがギュギュッと詰まっていると、小さな子供たちも飽きずに最後まで見てくれていたりして、すごいなんかいいなって、自分で作っといてあれですけど、すごいいいなと思って、一応この東京エンタメ女子のメンバーは全員がソロで見せれるパフォーマーが集まっているので、多分30分1時間1人で見せれる子たちばっかりなんですけど、コラボすることによってまた新しい色が出たりとか、自然とアドリブで生まれた時のなんかエンタメ革命みたいなのめちゃくちゃ面白くて、生のライブってその時にこうお客さんとのこう掛け合いで、その日にしかできないショーが生まれるわけですよね。これがすごい面白くて、最後に全員集合して CM のコントやったりとか、アドリブでとっさにパフォーマー同士でこう絡んでいったりとか、うん、でこの間のショーは最後に小さな子供たちが一緒にね、歌って踊ってくれて、あ、これ最高と思って、お客さんと一緒に作り上げていくショーでありたいし、あとはコラボすることによって結構発見があるんですよね、パフォーマー自身が。例えばダンサーの子にマジックをやらせると、すごい新しい見せ方でパフォーマンスしてくれたりとか、あとはこの間オペラとバイオリンをコラボしてほしいということでお願いしてて、でそのショーやってくれたんだけど、後から聞いたらオペラもバイオリンも実際こうメロディーラインを行くパフォーマーだから、本当はここって難しいんだって、コラボが。自分の頭の中では結構完成してるんだけど、でもそれがすごい本番でものすごくお客さんが喜んでる姿とか見ると、なんかこれこれみたいな感じになって、お客さんはこういうものを求めているんじゃないかみたいな、そういう思いだけはすごいあるから、まあ、それを毎回ね、これはできるみたいな感じで聞くと、バイオリニストの子とかがもう耳コピっていうの、曲一回聴いたら弾けますっていう子とかなので、すごいんですよ、対応力が。見るたびにすごい可能性も溢れてきたりしつつ、あとはすごい自分がねワクワクしてて、私の中で企業パーティーっていう大人のパーティーと、あと子供ショーって結構2つに分けてたんだけど、この間の、まあ、学生向けの公演っていうのもありかなと思ってて、で最近だと学園祭の依頼とか来てるんだけど、なんか学校の授業とかマジシャン結構あるんですよ。特別鑑賞教室のパフォーマンスやるみたいな、まあ、そういうところにも入れていきたいし、あと芸能プロダクションで指導しているパフォーマーの子とかもいるんで、そういうところにもちょっと東京エンタメ女子のショーを売り込んでいきたいなっていうことを考えていて、東京エンタメ女子の大きなテーマが、一応応援で元気だったり楽しさで、まあ、ポップに明るくこう盛り上げつつ、まあ、企業だったりイベントを応援しますっていう、そういう、まあ、チームでありたいなと思っているんですけど、まずは皆さんに応援してもらえるととても嬉しいです。はい、ということで東京エンタメ女子、2020年頑張っていきたいなと思っているので、皆さん応援してもらえると嬉しいです。そして、ようやく公式サイトができたので、そちらも見てもらえたら嬉しいです。概要欄にリンク貼っておきます。
今日も動画を見てくれてありがとうございます。動画が面白かったら高評価、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。東京エンタメ女子プロデューサーのシエルでした。それではまた。